どうもー、かぎやんです。今日もね、先週に引き続き、5キロを走らせていただきました。先週からね、距離を伸ばしてですね、3キロから5キロの距離をこう走ってるんですけども、先週はね、ちょっと股関節のあたりが痛い感じがあったんですけども、今週は全然軽いですね。だいぶまたちょっとこう体の状態がいい状態にこう上がったんかなという感じもしますし、かなりね、こう5キロが、変な話、結構楽勝でしたね今日ね。まだまだ走れる、もう一周走れるぐらいの、だから10キロぐらい走れるぐらいの体のこう感覚、そういうのをこう、今日の感じではありますね。で、今日はですね、またこう新しいね、こう技というかね、どういうんですかね、すごくその状態、こう体とか精神とかその辺の状態がかなり良くなる、やり方というか、そのちょっとそういう調整法というかね、そういうのをちょっと、知ることができて、ほんで、早速今日やってみたんですけども、もう全然その効果がありますね。これは僕がそのいろいろ温冷交代シャワーであるとかですね、硬膜調整とかいろいろこうやっていって、それなりに効果あるなと思ったんですけども、今回のはかなり速効性もありますし、時間で言うとね、その、1分かからない感じのことですね、一つの動作が。でそれでですね、自分の状態がかなりこう改善する、良くなる状態ですね。これが今自分がやってね、それで自分がこう経験して、これはかなり効果あるなと思って、で完全に体得してるわけじゃないですけども、ある程度のやり方は僕教えれると思うんで、またね、和願瀬のお店に来ていただいたお客さんにはこう、全部出しというか、僕の知っていることは全てお伝えしてですね、まあ、知りたい方はですけどね、無理やり教えませんけども、教えてほしいという方はね、しっかりお伝えします。でそれをまとめた、やり方をまとめたものもプリントアウトして、一応ご用意してますんで、欲しい方は言っていただいたら、お渡ししますということですね。これも簡単なんでね、こんなことが、僕こういうことが知れるいうことをね、そのなんていうんかね、そのありがたさというか、そのラッキーさというかね、そういうのにこうちょっと、まあ、驚くというか、まあまあ自分がそういういろんなことをこう体得していこうとしてるからかなんか分かんないですけども、しっかりとそういう情報が入ってくるという状態になってるんでね、すごくこういいですね。だからうちに来ていただくお客さんには、僕の知ってることをずっとお伝えしますし、加えてこれからどんどんね、自分自身がこう進化していくという形になるんで、ぜひね、顔を出していただくというか、いいことしかないと思いますんで、ぜひね、こういろんなことがこう進化させている状態という、まだまだこれから発展していく形になると思うんで、期待していただきたいなというふうに思いますね。今だからそういうのが、ほんで僕はもう実際に自分でやってみて、それで効果あるものをお伝えするんで、そこに嘘はないですね。確実にその真実というか、その自分のそれを嘘で言ってることは全くないんで、その分かってることを全部お伝えするという形ですね。でも今日はまあ今日で、先週も良かったんですけど、今日は良かったし、もう5キロに関してはもう体の状態はかなりいい状態ということが作り上げることができているという形なんでね、これはもうかなりね、こうちょっとずつこう良くなっていってるのが、というか体がね、こう使い方がこうできてきてるんかなという感じはしますね。まだまだ課題もありますけども、ということで今から空手の肩をね、ちょっと、公園で練習して、で帰りたいと思います。どうもありがとうございます。